ので3分27秒かかりました。静かになるまで、先生、5回も静かにしてくださいと言いました。はい、だからここにこれを足すと答えはこうなるわけですね。あれ先生、そこ間違ってます。あれ、お、カノンさんさすがですね。皆さんがちゃんと気づくかどうか先生試しました。じゃあこの問題を誰に解いてもらおうかな。今日は21日だから出席番号21番、カノンさんやってみて。あー、さて、じゃあこの問題は誰に解いてもらおうかな。今日は21日だから、2と1足して出席番号3番、りんたろうくん。それがちょっと来る途中にお腹が痛くなっちゃって。言い訳はよくありませんよ。はい、あれ、もうとっくにチャイム鳴ってるのに先生来ないね。どうしたんだろう。ですね、まさに秋晴れ。町内お出かけしに行ったんですけれども、その時に大変感動しませんできて、ぜひ皆さんも今日の先生の、怒りたくて怒ってるんじゃありません。皆さんのためを思って心を
にして言ってるんです。だからここがこうなることによって、これがこうなるので、だからこれも同じように、こうなるわけだね。どうかなみんな、ここよくわかるかな。それじゃあ次いきますよ。これはこういう風になっているわけですね。さて、もうみんな戻ってきたかな。それじゃあいない人手挙げて。いない人はいないみたいだね。はい。あら、金太郎くんはいるでしょうが。はい、じゃあここがこういう風になるんだね。ちょっと腸壊れちゃったな。ちょっと新しい腸、新しい食。はい、ここがこうなる。また折れちゃったな。ちょっと新しいチョーク、チョーク、これね。また折れたな。もうちょっと新しいチョークなくなっちゃったな。チョークどこだ。おっとっとっと。よーし、これでいくよ。はい、はい。また折れ